皆さんは日本1位という順位を取ったことがありますか？センター満点を取れば誰でも取ることができますし、狙うこともできます。一橋や東大、総慶の勉強に精を出すことができます。センターの勉強はあまり2次に関係ないと思われがちですが、実際センターは基礎的なものを勉強するものなので、満点を目指して頑張っていきましょう。日本史満点を取ることは難しいと思われがちですが、実際誰でも取ることができると思います。手を取り合って満点を目指していきましょう。連絡待ってます。